はペンネとトマトタージュやってみようかなっていうね。どんくらい食べるかな。よし、ペンネを茹でていきますよ。3分待ちだね。もうちょっと箸とスプーンです。いつ作ったかなこれ。もうちょいだね。じゃーん、ブッシュクラフトインクのフライパンですね。これフライパンね、ここにね木をこう刺してフライパンとしてねこうやって使うんだけど、買っちゃったこれでね、これ木削ってね、ここのところに入るように削って、まあこれ何センチかな、45センチぐらい、40センチぐらい曲がってるような欅の枝だね。はい。でこれをこう刺してキュッとして、でここにねネジ、ビスがあるんだけど、これをここの穴に刺すとね。でこんな感じでこう入れて、ロックしてこう抜けないように、抜けないようにきっちり作ったから抜けないんだけど、一応ね念のための。でこれでね、アラビアータを作ろうかなと思います。もう全然いいわ。お湯で終わった。
よし、じゃあ湯切りしまーす。ちょっとあっちからね、あっちからグループしてよいしょ。湯切りしてくるよ。こんな感じ、こんな感じ。これを炒めていきますよ。はい、にんにくを切っていきますよ。にんにく、にんにく、フライパンににんにくを入れて、オリーブオイルね、オリーブオイル入れておきます。そして玉ねぎ、半分入れて、玉ねぎ、はい、じゃあそしたらまず火の調整、火の調整だね。薪をちょっと入れて、お腹空いてからね、早くしてね。もう一本。こんな感じかな。そしたらさっきのにんにく、はい、入れてきます。初火入れ、初火入れだね。オイルがいい感じになったかな。いい感じだね。で、さっき切ってなかったベーコン切ったんで、ベーコン入れて、下味マキシマム、
玉ねぎ、火が入れ、はい、じゃあそこにペンのさっき入れたペンを入れて、でオリーブオイル、そこにトマトポタージュ、トマトポタージュ入れて、でワイン、安いワイン、でブラックペッパー、よし、完成、アラビアータ、どうだろうね、くっついてるな。はい、じゃあいただきます。あー、しっかりアラビアータになってるね。これはうまい、これは美味しい、これはうまい、これはうまいぜ。お、うまいね。うまいな。ああ、うまい。